も疲れますし肩こり、はい、首とかも結構疲れますよね、はい、しっかりと施術させていただきます。めっちゃお客さんと結構いらっしゃるね。そうですね、8割のお客様寝られます。めっちゃいます、はい、ひんやりしますよね、終わった瞬間から結構体がほぐれていて。本当ですか。でこの空間がすごい綺麗なのでリラックスしながら、いらっしゃいませ。どうぞお入りください。こちらのスリッパにお履き替えをお願いいたします。ありがとうございます。お手洗いご利用なさいますか。大丈夫です。かしこまりました。お部屋ご案内いたします。本日のお部屋こちらになります。荷物入れ床にございますのでご利用ください。上着をお預かりいたします。お願いします。ありがとうございます。どうぞおかけになってお待ちください。失礼いたします。本日はご来店ありがとうございます。本日担当させていただきます彩香と申します。よろしくお願いいたします。で当店同意書の方か LINE を追加していただいて記入していただくので、はい、右手にございます QR コード読み取りをお願いいたします。これで、はい、ありがとうございます。はい、で遠くの方に飛んでいただいて、はい、少し説明させていただきます、はい、画面失礼いたします。メニューのボタン一度タップをお願いいたします、はい、左下に1500円オフクーポンと書いてある黄色いところがあるんですけども、はい、じゃあ一度押していただいてもよろしいでしょうか。ありがとうございます。でこちら抽選になっておりまして、はい、次回以降60分と90分のコースでお使いいただけるクーポンが当たりますので、はい、よかったら今チャレンジしてみてください、はい。当たりました。おめでとうございます。次回以降使えますので、ぜひご利用ください。はい、右上のバツで立てていただいて、はい、で、真ん中にスタンプカードがありますので、はい、ありがとうございます。で、初回が2ポイント貯まっておりまして、次回以降1ポイントずつ貯まっていきます。で、5ポイント貯まりますと、10分間施術を伸ばさせていただきますので、はい、次回以降も忘れずご利用ください。はい、右上のバツで立てていただいて、右下に同意書ございますので押していただいて、初回来店の方から上から順番にご入力をお願いいたします、はい、ではお書き終わりのタイミングで戻ってまいりますので一旦失礼させていただきます。お願いいたします。
失礼いたします。改めまして本日彩香が担当させていただきます。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。カウンセリングから少し入らせていただきたいんですけども、はい、お強さのご希望は強めとのことで、はい、強めが好みですか？そうですね、結構凝っているので強くしていただいた方が。かしこまりました。はい、途中でお強さ確認してまいりますが、はい、もうちょっと強い方がいいとか、ちょっと強すぎるとか逆にあればいつでもおっしゃってください。ありがとうございます。お悩みの箇所で言いますと、肩こり、頭痛、眼精疲労とのことなんですけれども、はい、お仕事はデスクワークだったりしますか？そうですね、デスクワークでやっぱ結構肩が固まっちゃってることが多いので。そうなんですね、はい、かしこまりました。じゃあ、お目元も疲れますし、肩こり、はい、首とかも結構疲れますよね。はい、じゃあ結構しっかりと施術させていただきます。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。60分コースでお間違いないでしょうか？はい、ありがとうございます。60分コースですと、お手元から始まって、あと目元の施術と、あとデコルテと首、頭と、あと足の施術があるんですけれども、はい、お怪我なさっている箇所や触られたくないところはございますか？大丈夫です。かしこまりました。お目元、お化粧とか大丈夫ですか？大丈夫です。かしこまりました。最後にお直しできますので、はい、お気軽にお申し付けくださいませ。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。失礼いたします。失礼いたします。それでは施術始めさせていただきます。カーテンを閉めます。指だけでもすごい気持ちいいです。指気持ちいいですよね、はい、たまに手で寝ちゃうお客様もいます。確かに寝ちゃうかもしれない結構じっくりほぐさせていただいてますので、はい、かなりお疲れの方は寝ちゃいますよね。そう、反対の手に移っていきますね。反対の手、失礼いたします。はい、します。ご来店されるお客様って女性のお客様の方が多いですか？そうですね、だいたい半々ぐらいの割合に今のところなってます。男性のお客様もかなり増えてきてます。年齢も幅広くご来店していただいてます。今のところ、はい、学生さんのクーポンとかもホットペッパーにあったりするので、学生さんも来店していただけてます。やっぱ勉強とか受験生とか大変ですね。はい、結構学生さんはやっぱ肩こりとか、あ、若いのにっていう方が多いですね。あとは仕事終わりにサラリーマンの男性のお客様をよく来店していただいてます。夜が結構遅くまでやってるので、はい、仕事終わりに寝る前に来ていただくのがかなり効果的です。ぐっすり寝れそうですね。すごく気持ちいいです。ここ疲れてますかね？疲れてます。パソ
ソコンいじると疲れますよね。そうですね。指は自分でやりやすいけど、手のひらなかなかやりにくいですもんね、すごいリラックスできます。寝ちゃいますよね。寝ちゃいそうです。失礼いたします。これで手の施術終わりですので、はい、背中通していきます、はい、スリッパ脱いでお待ちください、はい、ありがとうございます。では背中倒していきますね、はい、背中お預けください。失礼いたします。今お体体勢辛くないですか？はい、大丈夫。ブラケット少しお待ちいたします、はい、ありがとうございます。今暑かったり寒かったり大丈夫ですか？はい、ちょうどいいです。ありがとうございます。髪の毛失礼いたします。確認してください。今髪の毛突っ張ったりしてないですか？はい、大丈夫です。ありがとうございます。胸元にタオル失礼いたします、はい。肩の方から施術始めさせていただきます。お強さはこのくらいで大丈夫ですか？はい、ちょうどいいです。ありがとうございます。結構硬いですね。そうですね、ディスクワークがちょっと多めなので、振り腰もあってすごい肩に力が入っちゃって、すごい凝ってます。凝ってますね、はい、肩から頭痛に来たりもしますか？結構頭痛持ちで。あ、そうなんですね、はい、肩から来ているかもしれない。そうですね、そう考えるとかなり凝ってらっしゃいます。気持ちいいです。重点的にやらせていただきます。
コルテに移らせていただきます、はい、少し上から失礼いたします、はい、すごい手術も気持ちいいんですけど、はい、このプラネタリウムの空間がすごく素敵でいいですよね。ありがとうございます。お客様にお褒めの言葉よくいただけます。あ、そうなんですか。はい、私も施術中を見て癒されてます。あ、そうなんですか。施術だけじゃなくて、はい、このプラネタリウムのこの異空間っていうのが、はい、すごいコンセプトとして取り入れてますので、こだわりの部分なのでお褒めいただくとすごく嬉しいです。お目元の施術に入らせていただきます、はい、お願いします。で、お目元失礼いたします、はい、強さはこのぐらいで大丈夫ですか、はい、ちょうどいいです。ありがとうございます。すごい気持ちいいです。お目元気持ちいいですよね、はい。やはりあのデスクワークでブルーライトとか役に入られている方は眼精疲労になっているお客様が多いので、目元を気持ちいいって言ってくださる方多いです。大体目元で寝られるお客様多いなと感じます。あんまりしたことなかったんで。そうですよね、なかなか目元、眉毛あたりのツボ結構たくさんあるんですけど、はい、自分でも押しやすいので疲れたら押してみてください。今日60分だとお目元だけの施術なんですけど、はい、90分になってくるとお顔全体の施術があります。なのでリフトアップにご興味ある方に特に喜ばれてますので、リフトアップすごい興味あるので。本当ですか。1500円のクーポンがさっき抽選で当たったと思うので、はい、よかったら使ってみてください、はい、ありがとうございます。頭痛がこりから来てるかもしれないって言ってくださってたと思うんですけど、はい、結構目元の疲れから来るパターンもあるので、目は本当に大事にしてあげたいですね。この辺りとかのツボは疲れ目に効くので、はい、結構ずっとパソコン見てると乾燥してきたりとかシパシパしてきたりとか夕方あたりにしてくると思うんですけど、その時に押してあげるとすごいリラックスできます。自分でも疲れたなと思った時に押したらいいってことです、はい。
はい、そうでございます。それでは早速頭の施術に入らせていただきます。はい、お願いします。お願いします。調査確認まずしてまいりますね。はい、このぐらい痛くないですか？大丈夫です。気持ちいいです。 ありがとうございます。このぐらいで施術始めさせて、はい、もう結構もう初めからかなり硬いなと思うので、はい、デスクワークの方だと、はい、長時間同じ姿勢が続いたりすると血行不良になって、はい、頭が硬くなる原因っていうのは、うん、頭皮の筋肉が凝ってるっていうことなんですけど、はい、血行不良だったり食生活だったり、うん、精神的ストレスだったりとかいろんなまあ原因があるんですけど、カセ様の場合はやはりデスクワークっていうのは大きいのかなと思います。そうですね、頭硬いの分かるんですね。あ、はい、触るだけで、うん、結構、はい、皆さんそれぞれ違います。この頭頂部より若干前の耳のこう上をこう結んだ部分のツボなんですけど、百穴って言われてまして、百のツボが集まる部分とも言われてて、すごい。そうなんですよ、頭にはツボたくさんあるんですけど、この百穴ってとこは不眠症だったりとか精神的不安だったりとか全身の不調にも効いてくれるので、
様の像はすごいです。 100あるってこと？そうです、たくさんあります。60分コースですとないんですけど、はい、90分コースで耳の施術があるんですけど、はい、耳も結構ツボがありまして、はい、耳も結構気持ちいいです。耳にもツボあるんですね。そうなんですよ、あのちっちゃいところに、そうですよね、はい、いっぱいあります、ツボが。今ほぐしてる前頭部は、はい、考え込んじゃう人とか、うん、ストレス溜め込んでしまう方が凝りやすいって言われてるので、はい、結構そういう性格とかも頭に凝りに現れたりとかして、すごい面白いですよね、うん、じゃちょっと頭で性格が分かっちゃう。そうですね、若干分かったりします。すごい。すごい気持ちいいです。まずの気持ちいいですよね、はい、あともやっぱ自分でできないですね。できないです。はい、していきます。お強さ大丈夫ですか？大丈夫、ちょうどいいです。
この側頭部は、はい、咀嚼筋って言われてる筋肉があって、うん、はい、噛む時とかに使う筋肉なんですけど、はい、食いしばりとか歯ぎしりとかかなりひどい人はここがもうガチガチに凝ってる方が多いですね。私も結構食いしばりしちゃう時あります。やっぱりそうですね、少し凝ってます。凝ってますか。私も食いしばりの癖があるので、はい、ここ硬くなってます。うん、倒していきますね。左側に倒していきます。では首の施術を始めさせていただきます。お願いします。ヘッドスパのドライヘッドスパのご利用は初めてですか。初めてで、普段は美容院で水で使うヘッドスパのかなってやったことあるんですけど、はい、ドライヘッドスパっていうのはすごい初めてで。そうだったんですね。すごい気持ちいい。初めてを担当できて光栄でございます。ありがとうございます。リラックスできて、私も今でもすごい寝そうなんですけど、セル中に来るお客さんって、はい、この空間で寝ちゃうお客さんって結構いらっしゃらないですか。そうですね、8割のお客様寝られます。あ、寝ちゃいます、はい、寝ない方は、はい、寝ちゃうと施術された感が分かんなくなってしまうから、はい、起きてるって言って起きてるお客さん、はい、頑張っているお客さん結構やっぱ 寝られますね。私もずっと寝そうです。そうですよね、はい、寝た状態のヘッドレヘッドスパどうなんだろうってよく質問いただくんですけど、うん、はい、寝てる状態だと筋肉が緩むのでコリがほぐれやすいので、コリが強い方は余計に寝られてる時の方が、うん、施術の効果はいいのかなと思うので、はい、我慢せず寝ていただいてと思います、はい、ありがとうございます。首も結構凝られてます。でも今の方はストレートネックって言って、
あの首やはり来られてる方がスマホ首っていうものです、ね、聞いたことある、はい、方多いし私もそうなんですけど、うん、なんで首が疲れてる方がやっぱ一番多いです、はい、気持ちいいです首も首気持ちいいですよね。お客様に質問多くいただくのが、うんうん、どのぐらいの周期で通ったらいいのっていうお声を、うん、そうですよね、いただくんですけども、頭皮の肌のターンオーバーは28日に1回行われると言われてますので、その入れ替わりの皮膚の入れ替わりのタイミングで併用していただくのがすごい効果的と言われているので、なので1ヶ月に1回か、もっとコリがひどくてもうちょっと行きたいなとかと2回くらいが理想とされてます。で最近回数券も始まりましたので、結構お得になります。後頭部も気持ちいいです。後頭部気持ちいいですよね。首こられてる方はやはり後頭部もセットで凝ってる方が多いので、はい、しっかりほぐさせていただきますね、うん、今押してるあたりに天柱と風池っていうツボがありまして、こちらも全身の不調に効果があるのと、あとは首こり肩こりにも効果があります。この辺りは1枚の皮でつながってるので、うんうん、一つの部分のコリが他の部分に影響してきたりとかしてしまうので、かなりデリケートですよね、うんうん、現代人の方スマートフォン、うん、SNS とか、よく見られてると思うんですけど、うん、知らないうちにストレス溜まっている方が多いなと、うん、自分も含め思いますねなんで頭ね疲れてる方、うん、多いんじゃないのかなと思います。背中とか肩甲骨も凝られたりしますかね。ああ凝ってると思います。本当ですか。肩甲骨とか肩こりはガチャ目だったりする方だと片方だけ凝ったりとかもします、うん、片方だけ目の
サイズ違うか。あ、本当ですか。私もです。あ、一緒。あとはカバンをいつも同じ方で持ってたりとか、はい、なるほど、そういうのも影響してくるので、入れ替えてあげないとダメ。そうですね、一日ずつ入れ替えて持ってあげるのが一番良さそうですね。なるほど。
ごい気持ちいいです。ありがとうございます。頭もこの施術していく中で最初ガチガチだったのが柔らかくなってくるんですよね。それが私としてもすごい嬉しいですね。ほぐされていくのが見えて、ほぐれるんですね頭。そうなんですよ。血行が良くなってちょっと柔らかくなってきます。足元施術始めます。スパイが今足元のしてくださったんですか。あ、そうなんです。ヘッドスパってヘッドスパのイメージしかない。そうですよね。結構珍しいかなと思います、はい、失礼いたします。60分間寝てると足も疲れますよね、はい、すごい気持ちいいですね。ありがとうございます。この時期足もむくむので、はい、しっかりほぐしておきますね。ブーツとかだとやっぱむくみますよね。そうです。結構高い靴も履いてるとかするので。あ、そうなんですね。結構次の日同じロングブーツ入んないとかたまにありますよね。そのぐらいむくんじゃったりとか。
します。逆側やっていきます。最後に炭酸スプレーオプションをつけてくださったので、うん、炭酸スプレーつけていきますね。お願いします。冷たくなります、うん、すごいひんやりしますよね、うん、でございます、うん、頭皮の血行が良くなるので、うん、施術の効果が上がります、うんうん、気持ちいい。で実はこの炭酸スプレー最近販売も始めたので、うん、お家でこのパチパチ味わいたい方はここにいただけます、うん、はい、うん、
様でした。これで施術終了させていただきます。胸元の通り失礼いたします。上から失礼いたします。ありがとうございます。目も覚めますよね。目も覚めます。それではお背中上げていきますね。電気の方をつけていきます、はい、お目元ご注意ください。お疲れ様でした。ありがとうございました。痛みがあるところとか、はい、不快があるところとかはないですか？ないです。すごい気持ちよかった。よかったです。ありがとうございました。最後にハーブティーの準備があるんですけれども、はい、温かいのと冷たいのどちらになさいますか？温かいので。温かいので、かしこまりました。で、後ろがお直しのプレッサーがございまして、はい、ヘアアイロンやクシなどございます。でスタイリング剤などもあるので、はい、予定があるようでしたらぜひ使ってみてください。ありがとうございます。でブランケット失礼いたします、はい、ありがとうございます。お茶のご準備してまいります。ありがとうございます。ダンスレさせていただきます。失礼いたします。お茶のご準備できましたので置かせていただきます。ありがとうございます。横のものチョコレートですので、よかったら召し上がってください。いただきます。します。美味しいです。ありがとうございます。今日はレモングラスのハーブティーになっております。今日はありがとうございました。初めてのドライヘッドスパいかがでしたか？いや、終わった瞬間から結構体がほぐれていて。本当ですか？で、この空間がすごい綺麗なのでリラックスしながらこうほぐれたのですごい大満足、うん、ありがとうございます。とても嬉しいです、はい、やっぱデスクワークでしたのでやはりあの肩と首はかなり凝っていらっしゃいました。本当ほとんどがやはり目立ったので、はい、重点的にほぐさせていただきました。ありがとうございます。ありがとうございました。私の母親にもぜひおすすめしたいなと。 ありがとうございます、はい、お母様もあのぜひペア予約もできますし、はい、日によってできますのでお電話で予約をいただきたいと思います。あとはギフトカードもございまして、はい、大切な日だったりとかお誕生日とか、はい、あとは彼氏さんとかいらっしゃいましたら一緒に来ていただくことも可能ですし、嬉しいですね。ギフトカードでもらってくるってのは絶対嬉しいと思います。はい、そうですね、最近始まりましたので。あ、そうなんですか。はい、ぜひご検討お願いいたします。本日はありがとうございました。ありがとうございました。またお待ちしております。ドライヘッドスパっていうのが本当に初めてでどういう感じなんだろうと思ったんですけど、すごく気持ちよくてヘッドスパだけじゃなくて足までマッサージしてくださったんですごい体全体がほぐれます。空間がすごいプラネタリウムの空間なので頭も癒されつつ目からもすごい癒しをもらいました。すごい気持ちよかったです。今日はありがとうございました。ありがとうございました。すごい気持ちよかったです。 ありがとうございます。今度ぜひお母様と一緒にお待ちしております。ありがとうございます。お気をつけてお帰りください。ありがとうございます。ありがとうございました。
階段が急ですのでお気をつけてお帰りください。ありがとうございます。ありがとうございました。